それでは記事を熊田解説員に紹介していただきます。熊田解説員、お疲れ様です。熊田です。それでは記事を紹介するので聞いてくださいね。本日のニュース、 X 民さん、池上彰、ニュースは真実ではありませんが話題をお伝えします。それでは SNS 投稿を引用してご紹介いたします。以下引用、ボンジュー彰さん、池上彰、ニュースは真実ではありません、わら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 、引用終了。ネット民の反応がこちら。以下引用、池上彰が言うと説得力あるね、あなた方に言われてもどっこいどっこい。切り取りニュース、切り取りドキュメンタリー、あれはいかん、ニュース風変更エンターテイメント。文字だけを見ればその通りなんだけど、それにどっぷり使ってる池上が言うのもな、君が言うんだね、お前が言うなかんわら。マスコミやメディアは消費者を騙すことが仕事でしょう、パフォーマーがうざい、知ってるよ、今さらなんとぼけたことを。テレビがよくモラハラだのなんだの言えたものだ。別にネットが真実というわけでもないんだけど、誰が発信しているのかとソースはだけ気をつけていると世の中が見えてはくる。それもまた一面的な話だがね、知ってはいるがお前が言うな案件はな。そもそもあなたが流しているものはニュースではない、それじゃ真実じゃないこと放送してるんか。引用終了。あまり言うとあれになるので控えますが、ほんと池上彰さんがおっしゃると説得力が違いますよね。ニュースは報じる側の解釈でどうにでも変わりますからね。視聴者の皆様はこの話題についてどう思いましたでしょうか。さまざまなご意見をコメント欄にお願いいたします。また有権者の皆様、あらゆる選挙において与野党問わず日本の国益、日本国民のために働いてくれる議員、政党を選んでいただきますようお願い申し上げます。それでは最後までご覧いただきありがとうございました。